ちは、秋之助です。地味人気のオイル交換シリーズレベル250 ADV150 ときまして、今回は ZX25R です。撮影したのは10月の18日なので、ちょっと時間が経ってしまったんですけども、初回点検の様子からお届けしたいと思います。そうです、そうです。調整してます。もう調整終わりました。一応ね、初期伸びがあるんで、それの伸びの調整を。そんなにね、すごく伸びるわけじゃないんですけど、ちょっとは伸びるんで。何やと思いますか？そんなところにも赤色をつけるんだよ。今思いました。赤色やと思ってそいつに無駄にお金がかかったんです。もうあのしょうもない部品の方が高いっていう。オイル交換もしといたらいいですか？お願いします。こいつどっからに付いてんだろう。これかオイルフィルターどこついてる？これか。ああ、なるほどな。これはどうしたらいいの？多分ね、ヤマトに来た最初のオイル交換やろ、2号あるでしょ。そうっすね。一番最初っすね。多分この方が一番走ってる。そうですね、間違いなく走ってますね。そこまで言って出てないですよ、多分。おお、いるんだ。めちゃくちゃ硬い。まあまあな汚れ具合ですね。これも赤くしてるやつ。もうあの赤がふんだんに使われちゃう。このやつなの。そうそうそう。オイル入れるところのフィラーですね。ここから入れるやつがですね。
ドラレコを、はいはいはい、あの GoPro の、はいはい、こういうやつにマウントしてるから、はいはいはい、ドラレコのこれからこれには変換できるので、なるほどなるほど、それだったらいけそうですね。ドラレコでもつけた時ってフロントカメラってどここれかこの辺ですよね。使ってつけるかここにつけるかこれって穴通る、まあ、怒られないですよ。 ここはまあラムエアなんで怒られますよね。まあ上側につければ別にそこまでに、まあ、邪魔にならへんちゃうかな思うんですけどね。下はもう確実に無理なんで、ね、まあ、ここつけるってなっても最終的に最、ね、全部バラさないと多分線は通さなくなるんで、はいはい、結局多分は半身は削がないと3枚に下ろさんとあんなのかな、うん、左側だけ多分右側だけは多分右か左かどっちかだけは半分全部バラさないといけないので、うん、まあ後ろはね多分全部バラさないとカメラの線が通せないんで、うん、はいはいはい、あと電源が取れるのかっていういるじゃないですかここに。あ、そうです。そうですよね。そうだった、そうだった。使ってないことは。使ってないやつだ。でもね、これ使ってるんですよ。この電源を もぎ取ってこいつに使ってるんで。なるほど、なるほど。これグリップヒーターっていうの大変なの？やるなら、そのドライブレコーダーと一緒にやった方がいいですね。うんうん、大変かじゃないかで言われると大変ですね、うん、多分ね、線を通すところがないのと、はい、プラスそのこっち右側のスロットルワイヤーなんで、うん、あの多分普通の商品じゃつけれない、うん、と思うんですよ。で、ホンダのやつでも、うん、あのホンダもね、うん、GBR-WR は専用品なんで、うん、はいはいはい、社外品がね、つけれないんですよ。はい、無事に初回点検とオイル交換が終わりました。最後はこの3ショットでお別れです。それではチャンネル登録・高評価よろしくお願いいたします。明之助でした。